お疲れ様です。麻薬卵で稼ぐ方法。麻薬卵っていうとね、なんだか危なっかしい雰囲気のするネーミングですけども、麻薬卵ってのは何ですかっていうのをね、ちょっと AI に聞いてみました。麻薬卵は韓国発祥の半熟卵を醤油やみりん、唐辛子などで漬け込んだものです。その名の通り、中毒性があるほど美味しいという意味で名付けられました。作り方は簡単で、まず卵を半熟に茹でます。次に醤油、みりん、唐辛子、にんにく、ネギなどを混ぜ合わせた漬けだれにゆで卵を漬け込み、冷蔵庫で一晩寝かせます。麻薬卵はご飯のおかずとしてはもちろん、ラーメンやサラダのトッピングにもよく合います。またお酒のおつまみとしてもおすすめです。ということで、なんか日本でいうと煮卵のもっともっと美味しい版っていう感じですかね。で、麻薬卵のポイントですけども、卵は半熟に茹でるのがポイント。硬すぎるとパサパサになり、柔らかすぎると崩れてしまうと。2つ目、漬けだれはお好みで調整。辛いのが好きな方は唐辛子の量を増やしましょう。ラー油を加えたりしても良いでしょう。3つ目、漬け込む時間は冷蔵庫で一晩寝かせると味がよく染み込みますと。だから麻薬卵っていうのはね、美味しくってもうやめられなくなる卵みたいな感じですかね。まあ卵のアレルギーがある方は残念ながら食べることができないって感じですけどね。おでんをね、例えば屋台とかに食べに行っても卵1個120円とか150円とかするんですよね。でも実際卵って1パック、まあ私が買うやつは1キュッパーとかなんですけども、まあ大体300円とか2キュッパーとかじゃないですか、10個入りで。そう考えたら煮卵の卵の粗利って結構高いですよね。だから儲かることは儲かるんでしょうね。ゆで卵ね、ラーメン屋に行ってもゆで卵1個50円とかで売ってても、まあ安いと感じる反面、実はものすごく粗利が高いっていうふうに見ることもできますね。まあラーメン屋さん、私はもう長いこと言ってないんですけども、ラーメン屋さんにゆで卵ってあるんでしょうか。麻薬卵ね、これヒカキンさんがね、麻薬卵の動画を出していて、で700万回以上再生されてるらしいんで、それだけでもね、麻薬卵で稼いでると言えますね。これはね、なるほどね、麻薬卵物騒だなと思いながらも、なかなか納得感のあるキーワードでした。麻薬卵、ぜひご賞味ください。